はい、ソーラです。トゥームレイダーの実況、パート10を始めます。前回に引き続いて、多分4つある鍵を、探してます。謎解き、とっても厳しいんですよね。今回は、ほんと悩みました。きっと動画見ると、なんで気づかないんだろうって、思われちゃうかもしれませんけど、やってる時はわかんなかったんですよね。それでは、どうぞ。はい。それでは、ポセイドンの鍵を手に入れました。一番下には4箇所、鍵を使うところがあったので、あと3つ手に入れないといけないんですよね。いきまーす。これは、ここを、ガッチャンってやったら、すぐここに飛びつく。このタイミング難しいですよね。下がり始めたらすぐに、ジャンプ。あら失敗。今のチャンス。よし。うまくいきました。降りると。OK。これで、元に戻ってきたはずです。チェックポイント。ここでまた足場が出ました。次は、はい、それでは、今度はあそこですよね。あそこが、扉が開いてるので、あそこに行ってみたいと思います。ここはどうすればいいのかな？ここは素直に行けそうですね。素直にジャンプします。よいしょ。トーン。で、この上ですよね。どっから上がるのかな上がり方がわかんなかったりして。よいしょ。あそこだ。これで、あそこに向かってジャンプ。これは、こっちかな？違う。あれ？どこだ？反対側だ。全然反対でした。こっちですね。これで上に登るでしょ？これでいいのかな？上に登る。おっと違う。そうか。これでこっちジャンプだ。よいしょ。OK。そうしたら、あそこへジャンプですね。よいしょ。OK。これは、こっから上行けるかな？よいしょ。こっちかな？あれ？どっちだ？ここ真上に行ける？行けないよね。反対側だ。よいしょ。これで、こっちへ来て、上がって、オッケー。来れた。それで、この正面なんですけど、あそこに上がるには、もう一段上がらないと。よいしょ。こうでしょ？よいしょ。いけない。反対側に行っちゃった。よいしょ。これ一番上まで上がれるかな？何やってんの？間違えちゃった。ここだ。ここで上に上がれるんです。一番上まで戻ってこれた。オッケー。ちょっと今落っこちて、ライフ無駄にしちゃいました。これはここでいいんですよね。一番最初にここに来た時飛んだルートだもんね。これであっちへジャンプします。よいしょ。降りるでしょ？これで下に降りる。こっちへ移動して、離したらすぐにジャンプ。
オッケー。左に移動して、下に降ります。で、今度は上に上がります。よいしょ。これでここに入っていきます。この前あそこのアーティファクト取るのすごい苦労しましたよね。最初の時ね。はい。それでは入っていきます。チェックポイント。これ同じ仕組みですよね。あれ？これよく見ると両側になんか手がかけられるとこありますよね。あそこって使えるのかな？ちょっとやってみよう。よいしょ。これで一番上行った時に、横にジャンプできるでしょうか？よいしょ。あ、できるんだ。これ楽勝じゃないですか。違う。こう。よいしょ。あ、この方がずっと楽。あれ、何あれ。バーがあるってことはあれに飛びつけってことですよね。失敗した。あのバーはなんか先進みます。なんか初めてのとこ怖いよ。よいしょ。チェックポイント。これは何をするのかな？これを回せばいいのかな？あれ？あ、ぐるぐるぐる。これ多分回すんですよね。あ、回すと、なるほどね。うわ、急がないとこれもいなくなっちゃうってことだ。あれ？でもこれ帰るときどうすんの？なんかどっかにありそうですよね。あそこ撃つとか？違うよね。あそこからなんか出てきて帰るときに。なんか、撃てる場所があります。あそこを撃てってことですよね。嘘。なんかまずそう。もう一個撃つと、おーい、落ちてくる。あれ、なんで死んじゃったの？そしたら、ここかな？ここじゃないや。こういう風に来て、ここで上に上がれるじゃないですか。発見。向こう側にも同じようなものがある。向こう側にジャンプできるかな？よいしょ。できたー。ダメだった。あれ？どうすればいいのかな？この距離は飛べないってことですよね。どうしたらいいの？ここにこんなものがあった。そういうことか。納得。でもあそこに飛ぶにはどうしたらいいんでしょうか。あそこになんとか行きたいんだけどな。絶対無理かな。無理だよね。どの辺からなら撃てるのかな。これでもう一個撃つでしょ。オッケー。今度こそ。よし。間に合った。大変だった。すごい難しいんですよね。
進行方向が逆になってジャンプするの。あれでも、ちょっと待って、これ帰れないじゃないですか。バーが折れちゃったよ。どうやって戻ればいいの？とにかくこれを取って、これを取る。You found the key of Atlas. アトラスのキーを手に入れました。チェックポイント。これはいいんだけど、帰れません。帰れません。何言ってんでしょうか。ここが登れるようになったんじゃないのこれ。なんかそんな感じ。やっぱりね。あ、こうやって登ってこれるようになったはは、ここは帰りに来ればよかったとこだったんですね。取るでしょ。だけど問題は、どうやったら帰れるの？いや、なんか残ってないかな。あ、ここにあるじゃないの。なんで気づかなかったんだろう。あー、そうか。急いで。そうじゃなくて、急いでよ。何やってんの？あら。あ、よかった。焦っちゃった今。戻れました。よかった。はーい。戻ってこれた。これで2つ目クリア。これで戻ればいいんですよね。よいしょ。オッケー。戻ってこれた。ラッキー。はい、戻りました。それでまだあそこが開いてない。あそこが。今度はスイッチをどうやって入れに行くかっていう問題が、改めて出てきてしまいました。でもここってそうですよね。多分いけるの。ここを、なんで落ちるのよ。ここってこのエッジでどうして捕まれないのかな。このエッジで捕まれるはずなんだけど。よいしょ。あ、よかった。折れるでしょ。で、これはずっと左側に行って、で、ここでジャンプするでしょ。で、この前はここを後ろに飛んだんですけど、これを下へ下がればいいはず。オッケー、危ない。掴めた。これで向こうにジャンプするの。オッケー。危ない。よいしょ。これでいけたんじゃないかな。いけましたよね。あ、違うわ。こっちよ。ここで離せばいいはず。やったね。これで、3つ目。成功。ここってこのまま下に降りれるじゃない？よいしょ。ね。こっから上に上がればいいのよね。よいしょ。これで上がるでしょ。
これで、はしごに飛び移って、はしごを登る。で、今度は行きたいのはあそこ。あそこは、わかった。この前行ったもんね。ここへ飛べるはず。オッケー。どっちかな？こっちかな？こっちかな？上がります。真上に上がれる？上がれません。あ、そうか。このまま向こうへ飛べばいいんだ。よいしょ。よいしょ。うん。これこの前ここでメディパック取るのにすごい苦労したとこなんですよね。あ、でも実はあの時編集をしていて、ここの、もっとちゃんと超え方が分かったんですよ。これに上がるの。ほら。で、これで、ですね、後ろに向かってジャンプする。あ、違う。違う。飛んじゃダメ。よいしょ。よいしょ。あ、そうそう、こう。これでいいんですよ。これで、この上を伝ってきて、で、ここで、下に降りるの。で、この時に下の看護師と足に寄せてないと足がかからないから、このジャンプができなかったんですよね。この前はこれがわからなくて、すごい薄いエッジ、エッジのところから斜めにジャンプするってすごい難しいことやっちゃったんですよね。そんな必要全然なかったのに。よいしょ。これで、降りるでしょ？さあ、降りると、はい、到着しました。うん。行きまーす。またこの方法だ。あれ？今度上塞がってる。違うな。でも、どうなってんだろう。ちょっとこれを、スイッチオンしてみます。じゃーん。あれ？同じよね。ガッチャーン。ここに、ジャンプし、あれ？なんで？あれはどうしたらいいの？うん。なんだ。引き出せばよかったんだ。うわ、危ない。危ない。あれ？この上に乗れないの？これ押せばいいのか。で、これをこう、開けるとどうなるの？じゃーん。なるほどね。あれ？で、この上に乗れるんじゃないの？なんで乗れないんだろう。なんで乗れるじゃない。あれ、わかんなかった。なんか来るでしょうか。意味不明。じゃあ先進んでいきます。またなんかあるよ。これ乗る。オーケー。今回はここで終了します。やっと2つ目です。ご覧の通り、かなりカットしてもこんなに時間がかかっちゃいました。難しいですね。それではどうもありがとうございました。じゃあね。